お元気ですか？僕趣味です。今回は BBM 阪神タイガースベースボールカード2022年度版の開封動画です。今回はね、8パックやっていきたいと思います。ではね、早速やっていきたいと思います。まずは1袋目でございます。糸原健人選手でございます。内野手でございます。怪盗ランマカードですね。青柳晃洋選手でございます。中坂健也捕手でございます。秋山拓実投手でございます。霧島拓磨投手でございます。仁保明投手でございます。続いて2袋目でございます。大畑龍平内野手でございます。前川右京外野手でございます。ケラー投手でございます。小川一平投手でございまして、湯浅敦樹投手のカードでございます。で、西純也投手でございます。3袋目でございます。長坂健也捕手でございます。近本浩二外野手でございますのカードでございます。高山俊外野手でございますで、梅野龍太郎捕手のカードでございます。石井大地投手でございます。原口文人内野手でございます。4袋目でございます。ウィル・カーソン投手でございます。大畑龍平内野手でございます。高寺のぞむ内野手でございます。森谷浩貴投手でございます。佐藤輝明内野手のカードでございます。浜地真澄投手でございます。6袋目でございます。佐伯ひろと投手でございます。近本浩二外野手のカードでございます。小林圭介投手でございます。ウィル・カーソン投手でございます。大山祐介内野手でございます。で、矢野明弘監督でございます。当時ですけどね、2022年度版でございますのでね、当時の監督でございます。6袋目でございます。高橋遥人投手でございます。怪盗ランマカードですね。岩崎卓投手でございます。坂本誠志郎捕手でございます。岩貞雄太投手でございます。糸井嘉男外野手でございます。現在はね、引退されております。山本康弘内野手でございます。7袋目でございます。佐藤蓮投手でございます。中川隼人捕手でございます。尾中優也
投手でございます。井上康太外野手でございます。で西勇輝投手のカードでございます。森木大地投手でございます。で最後の8パック開けたいと思います。中枝勇輝捕手でございます。で糸原健人選手の内野手のカードでございます。西勇輝投手でございます。近本浩二外野手でございます。村上頌樹投手でございます。そして最後はドラフト1位の、これはセリフっていうんですね、佐藤輝明外野手のカードとなっております。以上で BBM 阪神タイガースベースボールカード2022年版のね開封動画8パック終わりたいと思います。またね明日もやっていきたいと思います。ね、前にも話した通りね今回はパックでね、やっておりますので、あまり直筆サインカードのね見込みはないと思います。で限定カードだったらね一つきりの望みはあるかもしれませんが、そこはね多めに見てください。よろしくお願いいたします。以上でございます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録をするかしないかは皆様にお任せいたします。ありがとうございました。